大野市上小池白滝です。10月26日です。さっきまでちょっと虹が見えてましたが、日陰になってしまいました。ちょっと上小池で時間がかかりましたので、昼からになってしまったので、申し訳ないですね。白滝の紅葉でした。